皆さんこんにちは、 B レジェンド大林です。今回はですね、ここに B レジェンド原末が出てますけども、この原末っていうのは、まあ、我々が使っているプロテインの原料の名前から取った商品名なんですけども、今回はこのプロテインの、まあ、原料としての原末のお話をちょっとさせていただければなと思います。こういうプロテインの製品っていうのは、ホエイプロテインだけではなくて、そのホエイプロテインの粉に加えて、例えば味付けのために甘味料とか香料とか溶けを良くするための添加物とか、まあ、B レジェンドであればビタミンが入っているものもあったりしますよね。そういうものをいろいろ足してしっかり混ぜて、最終的な商品としてのプロテインができてくるわけなんですよね。そのプロテインの、まあ、一番大部分を占めるのは、このプロテインの原末と呼ばれる、まあ、いわゆる他のものが入っていないプレーンのプロテインです。まあ、これを B レジェンドの社員はですね、原末というふうに呼んでまして、おそらく、まあ、この業界の方たちみんな原末って言えば通じると思います。この原末っていうのは、実は統一された基準がいくつかありまして、その基準に沿ってですね、タンパク質の含有率とか、その他のね、成分の量っていうのが決まってきたりします。一番代表的なのは WPC80 という規格で、 WPC っていうのはホエイプロテインコンセントレートのことですね。まあ、一番一般的なホエイプロテインです。で、80っていうのがタンパク質の含有率を示してますので、じゃあ WPC80 っていうのはホエイプロテインコンセントレートのタンパク質含有率が 80% のものっていう規格なわけですね。他にもですね、例えば WPI90 ホエイプロテインアイソレートでタンパク質含有率が 90% のもの、高級なものだと WPI95 タンパク質含有率 95% の WPI なんかもあったりします。こういう一定の規格に沿って原料メーカーさんがプロテインの原末を作っているので、それを我々プロテインメーカーというのは買ってきてですね、工場でいろんなものと混ぜて最終的な製品を作って販売させていただいているわけなんですね。この原末というのが、まあ、ホエイプロテインのもうほとんど 99% ぐらいを占めているものなので、大きくですね、製品の品質に影響をしてきます。後で味付けるんだからどんなものでも変わらないんじゃないかって思う方もいらっしゃると思うんですけども、この原末の質によってですね、味とか溶けやすさとか香りなんかがもう全然違ってきたりするので、各社さんですね、おそらくより美味しいものとか高品質なものを手に入れるためにいろいろ努力をされていると思います。 B レジェンドもかなり努力をしてですね、少しでもいい原末を手に入れるためにいろんなこう原料メーカーさんと連絡を取り合って、その時に一番いいものを仕入れるようにしています。本当にですね、この原末の質によって同じ配合でプロテインを作ってみても全然味が違うとか、溶けやすさも全然違うとかですね、例えば同じメーカーの原末でも買ってきた時期によってちょっとですね、味が違ってきたりとか、そういうこともあったりするぐらい、実はホエイプロテインの品質っていうのはすごいデリケートなものなので、それだけですね、この原末の質っていうところにはかなり気を使っています。なので B レジェンドでもかなりですね、品質のテストをしたりとか、こう味のチェックをしたりして、本当にちゃんとお客様に出せる品質になっているのかどうかっていうところの、まあ、チェックは徹底してやっているわけなんですね。その原末、まあ、せっかく高品質なものを仕入れているんだから、プレーンでね、少しでも安くコスパよくですね、プロテインを飲みたいって考えている人に高品質の原末を飲んでいただこうっていうふうに考えて作ったのが、この B レジェンド原末になるわけなんですね。まあ、当然プレーンのプロテインになるんで、ジュースみたいに美味しいかって言われると、まあそんなことはないです。ホエイプロテイン、こう独特の匂いとか風味があったりするんですけれども、それでもですね、プレーンのプロテインの中ではかなり溶けやすくて美味しいプロテインが出来上がったっていうふうに、まあ、我々も自信を持ってお届けをさせていただいてますので、プレーンのプロテインでもいいから、少しでもね、コスパよく、ね、プロテインを飲みたいという方もですね、プレーンとはいえですね、少しでも美味しいものを飲みたいという方がいらっしゃれば、ぜひぜひですね、この B レジェンド原末試していただければなと思います。
はい、今回はですね、ビーレジェンドの原料としての原末についてのお話をさせていただきました。他にも知りたいことがあればコメント欄にコメントよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。